はい。タックボルトのボックスを開封しようと思います。まあ、どうだろう、これ。くっついてるかな？くっついてるか、動画を分けてるかは、ごめん。編集者の僕に任せてあるんで、はい。まあ、とりあえずタックボルト、1個前の動画で、なんか開けてたと思うんですけど、それの2箱目ですね。2箱目はまあ、あんな感じだったんで、2箱目でも、まあ、強いカードは狙っていきたいと。タックボルトは多分、まだ全然在庫あるっていうか、まあ、てか、これからも生産され続けると思うから、このパックはまあ、割と今強いカード、まばらですけど、強いカード結構あるんで、まあ、全然開けていいかもしれない。な、意味不明にスペシャルアートとか今更値段上がってるから、このパックはあとあれなんだよな、その、収録されてるカードの種類がかなり多いから、ポケモン通信とかムキムキパッドとかが、まあ、結構運が良くないと2枚被らないことが多いので、まあ、そこも割と結構博打感はある。開けていきやっしょい！関係ないけどさ、スペシャルアートで思い出したけど、なんかタックボルトじゃないわ。剣盾シリーズになってから、まあ、タックチームなくなってスペシャルアート廃止されたじゃないですか。また、今度、ウーラオスのパックから復活するみたいだね。今度は SR っていう表記じゃなくて HR っていう表記らしいけど、ウーラオス以外にもなんか全部の V ポケモンに対して存在してそうな書き方だったから、まあ、ちょっと集めるのなかなか苦労しそうだけど、まあ、この辺のカードについては、ちょっと難しいな。まあ、いいや。うん、同じことは、うん、一箱目で言ったことはもう、いいや、言わなくてもいいでしょう。シオンタウンこいつさ、使えるんか、まだ。相手の手札を見てもよい。手札を見るで言うと、あれだな、最近はもう、クチート GX やたらと使われてるイメージあるけど。そういえばこのパックってあれっすよね。なんか、僕の、好きなポケモンという体になっているプテラーも入ってるんだよね。V じゃない、GX ではないんだけど、だって化石の牙は結構強いんだよ。まあ、謎の化石がないんで、ね、ポケモン研究所で出すしかなくなったんだけど、オッケー、ポケモン通信被りはかなり強いね。ポケモン通信もな、なんか、なんだっけ、プレミアムトレーナーボックスで今度再録はされるらしいんですけど、プレミアムトレーナーボックス自体が、なんか、なんかあれもなんかやたらと人気らしくて、まあそうか、初心者の人あれ欲しいもんな。セレビー&不思議はな。ああ、こいつはまあ GX 技が結構面白い効果を持ってるので、うん。あとエネルギー加速がゴリランダーがいるから、まあ、全然今後使われてもおかしくはないな。うん。なんか HP 回復しつつ、山札の、トラッシュのカードも山札に戻せるって書いてあるんで、結構その唯一無二じゃないけど、まあ、なかなかない効果にはなるんで、草デッキによっては使われてもおかしくなさそう。まあでもどうだろうな、モクロ&ナッシー入ってると、結構タックチーム2匹押し付けるってなると無限ダイナに食われちゃいそうなんで、なかなか、大きなお守りとか、あ、こいつもムキムキパッド対応してるやんけ。偉いな、ムキムキパッドの需要。かなり高いんじゃないか、今実は。カメちゃんね、カメちゃん。そう、なんかプレミアムトレーナーボックス、今、割と人気で予約が結構終了してるところあるらしいですけれど。いいな俺も動画でカード紹介したら、そのカードが、なんか、高騰するような人間になってみたいけどね。まあ、てかね、どうなんだろうね。どれぐらい影響力があるのかは、まあ、僕は知らないですけれど。EV& カビゴン GX。こいつもな、あれですね。僕、昔、なんだっけ、レシリザで大会出たことがあるんですけど、一回、チャンピオンズリーグ。その時入ってましたね。なんてっけな、メガトンフレンズで手札補充しつつ、相手のゾロアークとか吹き飛ばせるから。だから、あれなんだよね。EV&カビゴンのスペシャルアートは、このパックには実は入ってなくて、ボックス購入特典のプロモにしかついてこないんだよ、スペシャルアートが。まあ、ある種カビ、ゴンカビじゃないわ。ゴンカビは一緒だ。ある種なんか EV カビゴンのスペシャルアートの方が、結構貴重まであるけどね。まあ、このパックは結構タックチームが新登場したこともあって5種類ぐらい新規のタックチームあるんだけど、まあ、全部結構初代のポケモンが絡んでるタックチームなんで。まあまあまあ、そうですね。ポケモンのことあんまり知らない人も知ってるカードは多いかもしれない。言ったらこの辺のレアのカードも全部初代のカードだもんね。まあ、一部なんか、アローラに、アローラに囚われてるやつもいますけど。よ。ふっ！おー、フリーザーね。不思議な雨も、ま、A のカードなんですけれど、剣盾で再録されてるんで使えます。たまに聞かれるんですけど、こういう昔のカードもその、新シリーズで再録されてて、効果一緒なら基本的に使えますね。まあ、効果一緒ってか、名前が一緒だったら基本使えるから、うん。回収ネットのバリアードもな、こいつなんかアセロラが使えた頃は、
アセロラ対策っていうか、アセロラきついデッキに入ってたりするんだけど、今回収ネットとかかな、回収ネットで回収されるの防げるんですけど、まあジラーチとかレギオスで使えなくなるからな。まあなんか強い回収系のカード出てきたら、この、バリアードの価値も相対的に上がる可能性はありますね。このエビアラさ、なんか今冷静に見返しても強いよね。1エネ30でそこそこの火力出しつつベンチに入れ替えれるから、やっぱベンチに変える系の技って、そのバトル場にいると強い効果発揮するカードとかと相性がいいんで、結構強いんですよね。ガラルマタドガスしかり、なんかリーディのピッピン魚しかり、結構強いカードあるから相性いいですね。ただディアンシープリズムスターいなくなっちゃうのか、あーあーって感じ。てかエビアラだけ単体でなんか当デッキじゃないけどデッキに収録ってか採用されることは割とありそう。まあ、一応これ後半なんだけどさ、箱のSR がまだ来てない。気になる。何出るってか、これ発売した当時開けた時何出ましたっけ、なんかラティラティのスペシャルアート当たった覚えがあるんだよ。あの時安かったさ、あのカード。1枚2000円とか、高くて2000円ぐらいやった気がするけどさ。まあでもスペシャルアートやっぱ魅力的ですよね。わかるよ、うん。僕も当時からあれ集めてたんで。で、あとあれだ、このパックがギリギリ C 以降のレギュレーションのパックなんですけれど、実はこっからじゃなくて、これよりちょっと前に確か発売してるサンダーブースターシャワーズの構築済みデッキの新規のカードから確か C のレギュレーションだった気がする。なんだこの丸ワインは。エレキシェイカー。あー、面白い。自分の場の雷エネルギーを好きなだけ移し替えれるんだ。はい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 。まあなんか NNA 発電の丸ワインが収録されるなら、雷エネを移動させることにメリットがあるデッキだとワンチャンね、進化元共有できるっていう点で今後使われる可能性がなくもない。なんか強いカードが出たらね。今んとこわかんないよ。このケンタロスもあれだな、ケンタロス GX の数うんぬんみたいな効果だけど、ケンタロス GX が A のカードだから、まあ、こいつもレギュレーション変更で悲しみを背負ったカードではありますね。てかあれだよね、なんかちょっと前に東進さんがなんか動画で使ってた覚えがある。しゃー来たーよーっしゃー、ちょ待って、なんかあんまさ、なんか喋ってる時に来ないでほしいんだけど、よーし、オッケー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 、素晴らしいよこれは。ナイス、全然いい。はい、勝ち申した。てかエリカのおもてなし、これさパックから当たるの僕2回目なんだけど、確か昔って思い出したわ。なんかこれタックボルト発売してちょっと経った頃って、なんかタックボルトがめちゃくちゃそのお店に余ってた時期なんですよ。っていうのもいいや、ちょっとオッケーオッケーオッケー、とりあえず出た出た、もういいもういい、もう完璧、何も言い残すことはない。開けてよかった。で、そう、なんだっけ、そのタックボルトを発売して 2,3 週間後ってなんか行ったらポケカバブルってか、ポケカがバズった数ヶ月後だったんで、そのなんかお店とかが調子に乗ってポケカ仕入れれば仕入れるだけ売れるんじゃねみたいな感じで、なんか調子乗ってめちゃくちゃそのポケモンカードを入荷したお店がタックボルトめちゃくちゃ売れ残っちゃって、なんか結構投げ売りされてることが多かったんですよね、タックボルト。僕の当時住んでた近所のなんかコンビニでもタックボルトめっちゃ余ってたっぽくて、全部半額で置いてあった40パックぐらい僕が買ったんですけれど、そっからこいつが出てきましたね。うん、てか地味にムキムキパッド2枚被ってるやん。この箱めちゃくちゃ強いな。ね。なんか、この調子でポケ通貨時は被ってくれてもええんやけど。たけしのガッツ忘れてたわ。で、結構トレーナーさやっぱ出るな。種類が多いから。てか、あれか、謎の化石があるから多いように感じてるだけかな。あとなんか、地味にスルーしてたけど、トレーナーズレアはアクアパッチでしたね。アクアパッチは、まあ、結構強かったな。てか、そう、アクアパッチがあるから、フリーザーとコイキンガンのホエルオのデッキが、どうにかエネルギーが間に合うみたいな感じだった覚えがある。あと3つか。さすがにどうだろう。SR も1枚ないか。まさきの解析。よ。まさきの解析は、そのブルーの探索うんぬんあるけど、特性持ちのデッキにも収録できるというのが、まあ、非常によろしいポイントであると。ラティラティが出た。ピカセクが出てないのかな。じゃ、このパックあれか。通常のタックチーム以外の GX は収録されてないのか、全部タックチームだったのかな多分。カードリストちゃんと見てないんであれなんですけれど、シオンタウンだった最後に被ったのは。いや、オッケーオッケーオッケー。エリカズホスピタリティの SR は、まあ、ぶっちゃけ当たりでしょう。ちなみにエリカのおもてなしは、イラストはこいつとあとタックオールスターズでイラスト違いで収録された2種類があるんですけど、個人的に色合いで見るとタックオールスターズの方が僕は好きですね。
タックボルト開けた時、エリカのおもてなしの SR めちゃくちゃ出るんよね。にちゃー。まあこんな感じかな。とりあえずなんか他にもそのカード整理してたら出てきた異物がいっぱいあるんで、まあ一撃連撃出る前に木を見てちょこちょこ開けてこうかなとは思うんで、まあ、よかったら、まあ開封動画だしね、みんなも楽しく見てくれるんじゃないかな。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。